あちゃー、パンクか。困ったな。そうだ、こんな時はいざという時に安心、 JAF スマートフォンアプリはお客様の現在地を GPS で特定できるため、目印がない場所でも救援場所を説明する必要がありません。アプリ画面の質問に答えていくだけで簡単にロードサービスを呼ぶことができます。お客様から救援要請を受けると、全国最寄りの拠点から JAF 隊員が出動、お客様の場所まで迅速に救援に駆けつけます。お待たせしました、 JAF の立岡と申します。パンクしちゃったんですよ。前輪がパンクしたということです。あ、そうです、承知しました。まずはですね、劣化車の後ろに安全対策をしてまいります。カラーコンなんかを並べてきますんで、安全なここでお待ちいただいてもよろしいですか。わかりました、すぐ戻ってまいります。お待ちください。お願いします。お客様、隊員、周囲のドライバーや歩行者、 JAF は人の安全を第一に考えています。安全が確保されると JAF 隊員がトラブルの状況を確認し、救援作業を開始。現場での応急処置や修理が困難な場合は、丁寧かつ安全にバイクの牽引または搬送作業を行います。お客様がご希望の場合、JAF のサービスカーへ同乗することも可能です。大切なバイクとともに、販売店や修理工場などへ搬送します。JAF のロードサービスは、自動車だけでなく、バイクの救援、搬送にも対応しています。JAF 会員であれば、会員証1枚で、自動車、バイク、両方のロードサービスをほとんど無料で受けられる上、利用回数の制限もありません。その他、JAF では様々なバイクのトラブルに対応しています。ご自宅でバッテリーが上がってしまい、エンジンがかからないとき、出かけた先で不意に燃料切れ、収納スペースへ鍵の閉じ込み、お出かけ前のタイヤのエア抜け、倒れたバイクの引き起こしや点検など、バイクにまつわるトラブルも JAF にお任せください。24時間365日、路上はもちろん、駐車場やご自宅のガレージでも、全国どこへでも駆けつけます。